はい、どうも、すけです。今回はスプラローラーを使って前夜祭縄張りをやっていきたいと思います。さあ、2周目のスプラローラーですね。カーリングボム&スーパー着地やっていきましょう。さあ、縄張りバトル、たくさん縄張り確保しよう。タチオパーキングやっていきましょう。ステージが変わりましたね。17時から21時まで前夜祭はあったんですけども、まあ、19時から、ステージが変わるということで、僕それ知らなかったんですけど、一気になんかスケジュールが変更されましたとか言って、さすがにちょっと僕もね、テンション上がりましたね。あ、ステージ変わるんだと。2時間でステージが変わるっていうね、素晴らしいですね、システムが。タチオパーキン。タチオパーキンはね、パーキン言ってるけど、パーキングなんですけどね。あ、なにこれ、すげえ、うおー、これはやばい。激アツでしょ、今の。よいしょ。すげえ。これはやばいでしょ。乗れるってやばくね、これ。おおー、おら、ガー、あ、進んでった。よいしょ。スーパー着地。ドーン。からの、しばき。よいしょ。ローラーしばきの時です。あ、耐えられたか。ちょっと逃げろ、一回。激アツやな、タチオパーキンの上行けるって。さあ、ここも多分、こうやって。あれは相手ようか。その両陣取るのは無理なんか。よいしょ。ちょっと待ってよ、隠れて。一回引きたいんだけどな。ナイスボム、オッケー。今のはボム圏内やからね。さあ、マニバじゃあ、行ってくれてるのはジェットパック。さあ、自陣の乗りが結構いいっすね。ここ飛ぼっか。よいしょ。自陣を乗れてるんだったら、前々でね、立ち回りたい。こういうとことか言って、コロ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 、かわいいな、イカちゃん、トコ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 と。さあ、俺が死んでいる。ちょっとな、これだと進撃してくるから潜伏キルでいいやろ。全然進撃してこへんの。ペケギだ。やべ、あーやべ情けな待っとったくせに普通に外すっていう。何ですか、わ、こっちかな。レッツゴー、チャンピオン。あ、味方やられてる。でも大丈夫やろ。あ、いや、大丈夫じゃなかった。しまった、沼じゃねえ。まずいな、これ。山登りされたらおしまいや。うわー、しかも、あ、陣取れんねや、ちゃんと。やば。それでワープされたら、かなり辛いぞ、これは。上まで来られてる。まずは処理しなきゃ。うわー、やば！やばい！これ、俺はもう、逃げるわ。よいしょ。あ、なるほど。これで、あれか、すり替えて、インカーテですり替えて、こうやっていけんねや。で、こう、途中でこういうこともできると。よいしょ。引きたい。あー、無理か。しまった。これ押されてるわ。やばい。もう、やばいぞ、これは。残り1分ぐらいないと勝てない、圏内だ、これは。革命行くしかないな。よいしょ、革命行こう。よいしょ。敵を全て無視し、革命にかけるしかない。よいしょ。コロコロ全てを塗り尽くす。山登りだ。山を登れ。さあ、あいつ、俺に気づいてんな。来いよ。今だ。よっしゃ、出待ち成功。ワンチャンあるぞ。ワンチャンある、ワンチャンある。みんなで駆け上がれば。行こう。よいしょ。行こう。スーパー着地。あー、しかし、足りなかったな。でもなかなか面白い構成やな、これ。さあ、初ステージですね、これ。昆布トラック。昆布か、なるほどな。やばいな、これは。すごい、なんか、デコボコや。あ、あえて推定2000ホップパワーやって。強っ。2000ホップパワーか。やば。ちょっとステージ形態がちょっとわからんからな。どんな感じ、これ塗れんの？これ塗れんねや。よいしょ。しっかりコースを把握していきたいですね。よいしょ。おお、なにこれ。すんごいデコボコしてるけど、ほら、この壁より押したらなんかうまく立ち回れそうやな。こうやって、バレないように。よいしょ。インク切れた。しばくしかねえな。やるっきゃねえな。よいしょ。あら、インクがないんだよ。やばい、やばい。あ、積んだ。よいしょ。あ、積んだっていう。自陣に帰る時間もねえわ、みたいな。さあ、まあまあ、まだ始まったばっかだ。なんとか倒しまくろう。どこだ。あー、おるな。ええ感じ、裏から。ここ。よし、うまく手待ち成功して。よいしょ、潜伏切れで。裏は取り負ければな。あ、後ろ。やばい、後ろへ、逃げろ。着地さえ溜まれば。ここ。よっしゃ、読み通り今の。絶対追ってくると思った。全然分かってなかったけど、今のもここやなっていう。
もうコース見た瞬間、あ、ここ行けるわっていうので、もう読みの縦切りぶっかましました。よいしょ。んー、ウルトラ着地どこ行こうかな。ここ、よいしょ。ウルトラ着地ここ一回ごまかして足は整えて逃げたいが、よいしょ。逃げられるか、逃げられるか。あ、死んだわ。ナイスカバー、縦切りでカバーするぜ。よし、あいつか。いやー、あいつできない、ごめん。ルアー閉めて、ナイス。いやー、熱い、熱いバトル。ね、俺左方面行きたいな。左方面がちょっと甘い気がする。よいしょ、カーリング、カーリング、ちょっとインク効率が怖いからな。カーリングからのあれかな、そのついてってボーンみたいなのが強いかもしれんな。やべ、それはうまい。ちょっとやられた、押しとくか、進め。これ裏取られたらまずいな、味方が。あ、でもお互いな裏取るような格好やな。このステージが結構もう丸やから裏取りやすいもんね。さあ、俺が死んでいる。こいつこっそり、こっそり俺は旅に出る。目立ってるけどな、 100%。 よしよしよし、壁使ってるから 100% やられないです、ここ。よいしょ、大丈夫。そんなに近づきすぎたら、あー、俺がしばこうかな、どうかな。 100% やられないはずが、やられていく。まあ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 、まだ50秒ありますから。よいしょ、ちょっと50秒あればひっくり返るから。よいしょ。いや、後ろから追ってくるから、あえてここで気づいたらふりして、ドン。あー、なんでや、縦振りなんて思った。あんまジャンプばっかせんでいいんか、別に。普通に振ればいいんか。そういうことやな、ね。ジャンプ切りばっかするから縦になってしまうから。もう敵来たら普通にもう、ジャンプ入力せずに、直接ボンみたいなのでいいんだね。よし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 。コロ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 。さあ、マルチミサイルか。ここはちょっと革命戦法で、あー、落ちたな。よいしょ。縦切りに変えるわ、これ。ここは縦切りで、射程確保したい。スーパー着地、わー、すまね。これはちょっと俺のせいやな、先輩だ。乾杯。よいしょ。ちょっと倒せんかったな、これはちょっと やっちまった。さあ、ラスト、タチオッパーキング。さあ、勝とうぜ。2連続負けやからな。さすがに悲しい。勝とう。勝とう、勝とう。よいしょ、行こう。ほら、バッサン、バッサン。ローラがちょっとね、この、前夜祭の中では俺がちょっと苦手かなっていう。やっぱ、縦と横の振りがちょっとマスターしてないから、結構きついなっていう印象ですね。前夜祭では。よいしょ。ここ。よし、ここは縦で射程を確保って感じかな。ああ、まあ、今のはしゃあない。スプラッシュコムでやられていく。さあ、どこどこかな。ここが一応フリー。こっちのフリーか。飛びましょう。意外とな、敵すぐ来るからな、フリーと思っても。ほら、ほら、ああ、なるほど。俺だけ水にしたか。あんまり飛ぶのも良くないか。こっち、飛びたいな、でも。いや、飛ばんとこも。どうせボコられる。とりあえず、アトラクション、アスレチックを利用してちょっと、うまく立ち回りたいね。あ、危ない、下手すぎる。よいしょ、これアスレチックを利用して、ヤッホー、来た、アスレチックショット。あー、惜しいな、非常に惜しい。あ、アスレチックが、よいしょ、行こう、アスレチック、イッホー、気持ちいいな、これ。これはやばいぞ。だからここも塗ったらさ、繋がるってことやろ。ほら、すごいな、繋がっていくんだな。あ、なんかすれ違いになったぞ。追ってくるかな、追ってくるかな、待っといたろうか。追ってこないか。よっしゃ。じゃあ、無視で。あ、やばい、アスレチック。あ、これアスレチックちゃうやん。アスレチックの軸を塗らないと意味ないからね。ちょっとコロコロ逃げるわ、ここは。よいしょ。手伝おうか。あ、やってく、落ちてったね。じゃんけんポン。よし。スパチャ溜まった、スパチャ。よいしょ。どこや。スパチャ、これ刺さる。刺さらんか。よいしょ。さらに壁を経由して、壁経由でここに飛び出していく。縦切りで、よいしょ、射程確保して、横切り、縦切り、よしよしよし、どっちもいい、倒せるわ。あ、うまいな。さあ、どんな感じ。あー、どこどこやな。ちょっと早めに駆けつけたいな。どうやろう、ここは多分沼ちゃんにはならんと思うけど。どうぞ、ジャンピン。うわ、やばい、マニーバー、マニーバー、ちゃあれやってんな。あった、うわー、ジャンケン負けた。これちょっとやばいぞ。あー、いつされてる。あ、でもスリーダウン、
これも飛ぶしかないな。これワンチャン飛ぶしかない。これカモン要請。行くしかないからな。よいしょ。行く一択なんだから。あら、あら、あー、縦振りじゃなかった、倒せたな、今。これが下手なんだよ、申し訳ないことに。ナイス。よし、行こう。レッツゴージャンピング。こば、オッケー、あ、よし。んー、どうやろう。あー、でも、あー、全負けか。飛ぶしかないけど。間に合わねえな。よいしょ。よいしょ。いやー。結構接戦やったけど、ギリ、届け気合いで、ほら全負け。3戦全負けでした。くそ、ローラーむずい。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。画面にあるアイコンをクリックするとチャンネル登録することができます。画面にあるおすすめ動画もまだ見ていない人はチェックしてみてください。では次の動画でお会いしましょう。また行くつもの背中が遠くなる。